アフリカの52カ国が参加した TICAD アフリカ開発会議の閣僚会合が閉幕しました。河野外務大臣は来年の首脳級会合に向け経済支援などを加速する考えを示しました。閣僚会合は6日と7日の2日間にわたって行われ、日本との経済協力の在り方などを議論しました。最終日の7日はアフリカの平和と安定に向けて紛争下での性暴力への対処の必要性や災害への対応などの重要性を協議しました。 TICAD7 に向け今回の閣僚会合の結果に沿って努力を加速していく決意でございます。よろしくお願いいたします。 TICAD7 は来年8月に首脳級が参加して横浜で開かれる予定で、河野大臣は参加各国の協力を呼びかけました。